皆さんこんにちは。ロンドンから YKK です。日本でも間もなく始まりそうな GoTo Eat、 実はイギリスでは8月に行われて大成功したので、そちらを今回は紹介したいと思います。イギリスの GoTo Eat、 これは正式名称は Eat Out to Help Out と言います。8月の1ヶ月間行われたこの Eat Out to Help Out のキャンペーンは、イギリスのスナク財務省が発表した外食促進策です。 I'm announcing today has never been tried in the UK before. This moment is unique. We need to be creative. So, to get customers back into restaurants, cafes and pubs and protect the 1.8 million people who work in them, I can announce today that for the month of August, we will give everyone in the country an Eat Out to Help Out discount. Meals eaten at any participating business, Monday to Wednesday, will be 50% off up to a maximum discount of £10 per head for everyone, including children. Businesses will need to register and can do so through a simple website, open next Monday. Each week in August, businesses can then claim the money back with the funds in their bank account within 5 working days. 1.8 million people work in this industry. They need our support. And with this measure, we can all eat out to help out. とてもわかりやすい会見ですね。海外のこういった会見はとてもシンプルで分かりやすく、すごいなぁといつも感心します。さて、私 YKK がイギリス・ロンドンに来たのはこの GoTo Eat キャンペーン真っ只中の8月中旬。私は実はこのキャンペーンのことを知らず、普通にレストランで食事をしていました。そしたら会計の時に2人で20ポンドも割引されていたので、びっくりして思わず店員に聞いたところ、このGoTo Eat キャンペーンで最大2人で20ポンド、約2700円も割引されていたことが分かりました。このシンプルな仕組み、そして勝手に割引いてくれる手頃さ、手軽さ、この手軽さがこのキャンペーンの利用率の高さだと納得できます。さらに驚くのが、このイギリス版 GoTo Eat、 8月で終わったにもかかわらず、9月の今でも多くの飲食店が自腹で延長しています。今回は飲食業界に詳しいナリさんにお話を聞きました。始まる前はやっぱりそのロックダウン明けだったんで、みんなもこうセンター、まあ、いわゆるロンドン の、 その 市内に出るような雰囲気はなかったんですけども、はい、GoTo キャンペーンになることによってやっぱりみんな急にこう外に出やすくなりましたよね。そうですね、実際にその僕が担当している飲食店も実際に具体的な数字はちょっと言えないかもしれませんが、はい、去年比よりも売り上げたところはありますね。去年比ってすごいですよね。すごいです。コロナ前ですね。そうなんです。そなんか、しかもそのオペレーション的にやっぱりその席数が少ないですし、メニュー数も全部戻せないと。なのでメニュー数が少ないながら席数も少ないのにやっぱ去年比より上げるっていう結果はもう大成功だと思いますね。席数ってどのぐらい減ってるんですか？そうですね、実際にその、まあ、あの時1メートル離れるようにってことだったんで、ただテーブルを間引きしてた。そうですね、ただあの政府の協力のもと外で座れるスペースを増やしたんですね。なるほど。なのでドアに置いたりとか。はい、そうです、そうです。なので実質は同じぐらいかちょっと少ないぐらいだったと思います。なるほど、はい、結構大盤振る舞いですね。自腹で半額まで出すって。そうですね、まあ実際にそれぐらいやっぱりこうしないとこうやっぱりお客さんがこう戻ってきてくれるかっていう不安と、あとまあかなりすごい成功したんで、まあそれやっぱ継続したいっていうのもあってってことですよね。あとやっぱり他の店も実際にやっぱ延長してるところが多かったので、やっぱそれにやらないとどうしても外れちゃったりとか、あとこっちだとマーケティングしようとしてやっぱりそのプレスっていうんですか、その結構大型なタイムアウトとかそういったところに記事をこう載せるっていう手法が、まあ、日本でも同じだと思うんですがあって、その結構そういうところで延長したところを取り上げてくださるんですよ。そこにプレスリリースでうちなんかやってますよっていうことをいろんなそのメディアがこう延長リストみたいなの上げてくれるんで、まあ、そういった何ですか、そうすることによって広告費を使わないでもそこに乗るっていう、まあ、それもあって、まあ、やったりとかしてました。なるほどね、それは大きいかもしれないですね、はいはい。日本でも間もなく GoTo Eat が始まりそうです。皆さんは何を期待しますか？ぜひコメントでお聞かせください。
はい、ということで今回はナリさんにいろいろイートアウト、ヘルプアウト、イギリス版 GoTo イートの話をお伺いしました。ありがとうございます。ありがとうございました。で、ナリさんの YouTube リンクも貼っておきますのでぜひご覧ください。ありがとうございます。で、この動画の内容は Forbes Japan の記事で書いてるのでそちらもよかったら合わせて読んでみてください。ということで、また次の動画でお会いしましょう。アディオース。アディオース。最後までご視聴いただきありがとうございます。次の動画ではロンドンで驚いたことを紹介したいと思います。またツイッターやインスタグラムでも毎日ロンドン生活を配信しているのでぜひご覧ください。